あのワンピースがそんなに大事なものだったなんて。ごめんなさい、はるかちゃん。え、捨てたん？だが捨てたのね。返して、お母さんのワンピースを返してよ。捨てちゃったんだ。元妻の遺品はるか、捨てるのなかなかよ。仕方ないじゃないか。うん、悪気があってやったことじゃないんだから。いやよ、私許さないから、許さないから。まあそれは今にして思うと大人げない。すっきりした。そう思うんですけど。うん。